ネマネトイプードル、話しかけるとモノマネをしながらぴょこぴょこと動くよ。ぶっ飛ばしてくれるわ。開けてみたいと思います。何これ、ポテト。気になる。そっち？ビッグマックバーガーのセット、ビッグマックのセット。それとも違う、これフィッシュフィレオの中身。ちょっと待ってよ、これあれだな。ポテトの L サイズだ。違うだ。違います？よしよしよし。はい。ビッグマックバーガーかな。そう。あ。何？なんか今このチキンタツタが何か喋りました。あ。こんにちは。やばいだろ。こんにちは。このひろゆき喋る。どこ行ってみる。これひろゆきじゃないだと。こんにちは。まんじゅう。朝倉未来じゃないの近い。こんにちは。やばいだろ。多分朝倉未来。なんかだって、なんかストリートファイターっぽいもん。目が血走ってる。ストリートで戦ってきたやつらみたいな目してまず。朝倉未来です。この人は朝倉未来です。こんにちは。まんじゅう、こんにちは。こんにちはって絶対に騙されない。騙されないぞ。おかわり。朝倉未来が絶対にこんなチキンタツタの着ぐるみを着て私のことを騙そうとしてる。こんにちはって嘘でしょ。まんじゅう、騙されないぞ。友達、正体は朝倉未来。妹、妹じゃないよ、朝倉未来だ。なんだか私ね、ストリートで喧嘩とかしないよ。俳句とかそういうことが好きだから。なんてね、言ってくれるわ。こっちから覆いかぶさってこの朝倉未来のチキンタツタをやってくれようか。これでもくらえ。論破する気か。後ろからやってやろうか。まんじゅう、怖いだと。もしかしてさ、朝倉未来じゃないかも。那須川天心かも。那須川なんか素朴な目してます。那須川天心かな。お手、おかわり、伏せ、タッチ、タッチ、サイドステップで紛らわしてみよう。まんじゅう、タッチ。那須川天心でしょ、あんた。正体は分かってるんだよ。なんだかチキンタツタの匂いもする。那須川天心だ。なんだと。なんだと。好きだと。こうして私とチキンタツタのような那須川天心の攻防戦は永遠
約1時間ほど続きました。そしてなんだかこの子の本当のこと言うと那須川天心じゃないような気がしてます。この子の中にいるのは多分ひろゆきだと思います。多分だけどね、私がこんなに脅かしてもワンとか言ってね、論破してきようとしたこの子の武器は拳ではない。この子の武器仲良くできました。大成功。今回は本領が発揮できませんでした。次回は頑張りましょう。まんじゅうより